おい、途中入室じゃねえかよ。ちょっと待って待って待って。待って待って。ファベーラ？ファベーラね。レインボーシックスジやっていきますけれども。ちょっとたまにはショットガン以外で。たまには中華。ショットガン以外で。ミュートとバンディットいる安心感はやばいですね。あと最上階はやめてくれ。もうそれだけ俺の願いは。俺の心の平穏は最上階じゃないことを祈るだけ。最上階。エリア確保だから、爆弾ではない。マジ爆弾だとデスコンボあるからな。最上階とその下のまたぎみたいなさ。あれマジ終わってるからな、あれ。バイオハザード物質を守るぞ。部屋を確保。一階ってどうすりゃいいんだ。ちょっとこの辺、押さえといて。この辺押さえといて。壁を補強。オッケー。起動準備オッケー。オッケーなのかどうか置いといて。階段組見えちゃうからあんま良くないな。あとここかな。壁は補修したぞ。今のところ大丈夫だぞ。今のところ大丈夫。10秒。それでこっちも塞いどっか。突入まで5秒。強化。バイオハザード物質は見つかっていない。1階かしかし1階なんだよな。これも回収。こっち開けないでくれ、頼むから。うわー、敵部隊がバイオハザード物質を発見。抜けさせてくれ。奴らは敵に容器を確保させるな。今のは落ち着いてた。リロードする。2,3 発当たったと思うけどな。あ、もうずっと張ってたんだな。うわー、もう足音聞かれてて来るの分かられてましたね。もったいない。そこは安全地帯なんだな。頑張って抑えてくれ。うわー、スレッジちょっと悲しいな。あれ、うわ、怖っ。なんか移動してるっぽいね。一人減る。スレッジがもう一人倒していく。やばい。バイオハザード、敵にバイオハザード。ナイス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 。残り1。で、して、敵オペレーターが一人残っている。一人。味方オペレーターは最後の一人だ。内側にいるけど、多分そっち来る。あー、スレッジが3人倒してやがる。くそー。ミッション失敗。4人じゃねえか。どうなってんだ。あ、とか、これあれか。2ポイント目から、だから、おい、これやばいぞ。次負けちゃうと、最速で終わってしまうということになるんですけど。いやー、今取ったらでかかったなー。防衛であんだけ、きっちり守れるってなかなか、ないですからね。やっちまうか。おいおいおい。祭りを始めようじゃねえかよ。リスキルだけ気をつけよう。あと、足音がでかいからな。どうしてもバレやすいから、そこも気をつけないと。バイオハザード物質を探せ。どこここここどこ、建物どこ。俺の、あ、ここか。スイッチも言ってくれてますけども、スイッチ、あ、ここだな。ここよくやった。あ、あったあった。バイオハザード物質を発見した。あるし、危ない。もう限界だね。ほ？リスキル狙いなのか、ドローン壊そうとしてなのかはちょっとわからない。突入5秒前。怖いね。降りられるね、あれ。しまったね。怖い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 。
今フレンドリファイアしてたでしょ。ここなかったっけ、カメラ。この外カメラは分かりにくいんだよな。同じような風景続くから。オッケー。さすがに強すぎすぎない。さすがに強きすぎるでしょ。モンタに真正面から。エリア外って。そこ見てないと飛び出てくる、飛び出してくる可能性あるぞ。入ったから。脅威を排除してから。いやこれちょっとダメだ。もうちょっとフューズを使うの諦めよう。ちょっと厳しいわ。味方巻き込む。これフラググレネードを投げる。しっけ。マガジンを変える。ここだけ押さえてればよくないもん。敵だ、脅威を排除しろ。一人だからいい。よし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 。ナイス。強えな味方。素晴らしかった今。いいぞいいぞ、いけるいけるいける。これいけるぞ。こっから復興してこうぜ。今攻めんの早かったな。特殊部隊感あった。ここどう耐えるかだよマジで。ここどう耐えるかでしょう。まあでもな、外開けて倒すこと考えるとショットガン選べねえんだよな。バンディットとパルスがいるからまあ選ばなくてもいい気がするけど、味方のショットガンでもいいな。ショットガン好きなんだよな。チーン。ポンプアクションはエイムしないといけないっていうことをコメントから学んだんで、ちゃんとエイムしていきましょうね。バイオハザード物質を守るぞ。部屋を確保しろ。うーんじゃねえが。落としどこの上はないのか。あ、いいかじゃあ。それだけは。この辺。とりあえず。上ないよ。あるよな、でも上ここ。てか、なんで俺ミュート置いてねえの。ミュートじゃねえと思ってたわ、自分のこと。自分のことミュートじゃないと思ってた。やばい。ここに置いとくか。そしたら階段からも防げて、ここから来るやつも防げる。一石二鳥。残り5秒。さあ、ちょっと5秒、残り5秒。敵部隊がバイオハザード物質を発見。一般通過させられるときついから。そうなんだよ、そこ覗いてると強いんだよな。あ、上来てんのか。そこあれかな、あれが開けたのかな。てるやん。やべやべやべー、今やべーって言ったじゃんマジで。マジで通り過ぎだよ。距離的にあれかな。一撃の範囲だったんだろうか。ヘッドショットじゃなかったよね多分ね。いるんだよな。とりあえずチェックだけつけとくけども、味方忍んでくれ。4対3だから。うわー、そこでもグラズの距離なんだよな。もうスモークたかれたら覗けねえぞ。怖っ。いやもうこれグラズ来んの待ってもいいくらいですよね。俺の置き土産が役に立ってる。いや家が絶対そこまた覗くから。パルス君の方はつーやばい。耐えられるかなこれ。いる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 。マガジンを変えるぞ。いいぞいいぞ、一人倒してる一人倒してる。でもグラスも死んでるから。あ、来てんな。あ、アッシュだ。アッシュ階段下にいるんだ。それ言って右押さえられてる。ちゃんと敵部隊がバイオハザード物質を確保中だ。阻止しろ。敵にバイオハザード物質を確保させるな。今見られたかね。
イエーガーが死にかけすぎる。あー見られた見られた見られた、来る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 、ナイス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 、大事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 、あー足どうしたのこれ、アッシュ倒してえな、一番結構あ やばい、ナイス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 、いやーやばい、味方はあと一人、うわー惜しいな、パルスちょっとここだこそ心拍、右じゃね、右っぽくね、左じゃなくね、しかもしゃがんでね、右っぽい、音が右がもう右の小部屋じゃねえの、知らんけど、あもうちょい右だと思うんだけどな、多分今多分歩かない方がいい気がする、来てから考える式、残りこれでも絶対入るでしょ、残り何秒かだから、ああ頑張って勝って、右の部屋、おおすげえボイチャーが待ってれば来る、時間切れまで10秒、ナイス、俺の心の声が他の人のボイチャーによって乗っていった、いやカジュアルでいいねこれナイス、お礼の屈伸が、でもあれだったね、火花も位置分かってたな、まああれか、あの C4 とかの位置で分かってたのか、いやでも勝ちたかったっすよね今ね、いやーここ取ったのマジででかい、あと攻めで取れれば穴ぼこだらけにしてやりてえな、テルミー選ぶんだったら火花だな、いきましょう、アシさん3人いるんですけどアシさん3人いるんですけど、インパクトグレネード、まあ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 、リスキルだけ警戒しつつ、いや勝ちたい、これは圧倒的有利、防衛で一本取った俺あんなにあっさり死んだのにいやちょっとここで恩返ししていきたい味方には、相手しかも一人かけじゃん、かなりチャンスでしょこれ、勝ちてこのチームで、どこだどこだどこだ、上っぽい、みんなで上行く感じ嫌いじゃないよ俺はよくやった、バイオハザードの位置を測定した、俺も抜けるわこっからこれこっち側からはあんまり攻めたくない感じですね、こことか破りたいけど10秒、ここねいろいろ覗けちゃうからね、5秒、でもこれさ、ここにサッカーこの辺に不法投棄、バイオハザード物質の場所に向かえ、あー怖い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 、いつも怖いって言ってる、怖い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 、上歩いてんなあれ、やべえしまった、やべえやべえ、これやばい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 、バカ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 、ああよかった生きてて、本当によかった生きてて、ああマジでよかった、ああ生きてることすべてに感謝、生命そしてありがとう、トレイスのサーマタッチは最高ね、くそ、ああ死んでてもおかしくなかった、さっさと入りたいけど、これ味方どっから入ったんだ俺、それがわからん、ナイスナイス、何もしてねえ何もしてねえあ今エリア取ったのか、なるほど、ありがとう、後半2戦の空気っぷり半端なかったけど、あでもよかった勝って、というわけで次の試合でお会いしましょう、それでは。